しまっとこう。寒いな。一人で行ける？落ち葉いっぱい落ちてんな。綺麗な色やわ。持って帰る？真っ赤やな。いっぱいやん。めっちゃ寒いわ。あれやな、松ぼっくりとかがあったらいいらしいけどな。なんで？松ぼっくりに火つけて、うん。それでなんか、ねえねえ、まずぼっくりって。あ、わかった。あ、くじさん、そう。寒寒いな。休憩終わり？いっぱいやな。うん。これで焚き火、火を燃やして、あったかい。ここに火があって、こうやってあったかい。気持ちいい。あらららら。簡単やな。これでもう一個シートある？もう一個ある。
ちょうだいちょうだい。なんか引く？はいか切ってくださいよ。これは何？水飲む？いや。私お茶の方がいい。やばくない？もらえないのどうしよう。しょうがない。こっちはあんまりか。ねえこれは？冷たい。下に行ったなあかんよ。めっちゃいい匂い。あの煙吸ったらあかんで。これは？これは？それもいいよ。車乗ろう一回。寒いから。何こうん。れ？見た。でこれは？それもいいよ。めっちゃ燃えてきたよ。あれだな。キモもっと拾ってきて。いや何やってるの？ねえねえ火は？火らへんの火。こっちは下に。下に。火は？ねえねえ火は？いや、後でやる。うわ。これとかは？いい？どんぐり、そんなあれやけど、燃えへんけど。めっちゃお腹空いた。あ、ついたな。なあ。あったか。あったかいな。油いらんかったやん。油いらんかな。いらんな。いらんよ。焼く場合だけやね。キッチうンから。ん。熱っ。あ、そうやな。鍋が大きいからじゃん。それで1リットルか。な。
入れなあかんのかな。いやでもしゃあないなこれは。そうだよな。こういうとこでやるからどんなやつでも感じるやろ。でも肉も入れちゃう？おお。すげえすげえすげえ。どこ開けていいか分かんない。いや怖い怖い怖い。はい開けて。はい。投入。はい。オッケー。あ、蓋したら危ない大丈夫？うん。どうしてるかな。いけるいける。はい。熱っ熱っ熱っ。マジ上上げて。笑ってる場合ちゃうから。指に当たったんやから。閉めたらあかんねんまだ。とりあえずちょっとお玉あお玉かな。キー。ライト照らして。ライト？誰やろ。あんまりでもそこまでやったら穴開きそうやもんな。空気やって。オッケー？ええ感じや。ちょっとやっといて。いつもと違う匂いせえへん。そうやな、ちょっとこれからちゃう。こ焦げへんの？ちょっとアルミホイルでどうなんやろな。いけてんのかな？溶けたかな？溶けてそうやけどな。本当は火切ってやるから。ほんまやな。そうなんやろ。絶対震えると思ったあんた。ママ言ったやん。交換やろうよ。持って食べれんの？食べられるよ。ちょっと待って、立たれへん。立たれへんねんけど。いいな、そっちでパパ。オッケーもう。完食。オッケーいいよ。ミラケやで。遅くない？でも。ええよ。遅くても。まるば。は。全部。ぐらい。俺さ、ライト食べんでさ、これさ、いっぱい重ねないと。もうさ、あったかいな。前からさ、無理やでもう。そうやな、これで終わりやな。もうちょうど帰る時間やから。よかった。うん。ねえねえ、あんた。暑い？どっからさ、行くん俺。結構でかくなってきたやろ。どっから行こう。2枚前。よろしい。よろしい。ももうそろそろ終わるな。あざまーす。
う寒なってきた。なあ日の影が寒い。今のうち YouTube 見よあれやで。またやろうか焚き火。う。またやろうね。うん次は焼き芋もしよ焼き芋やな。今度は焼き芋。そうカレーはあれやな、なんか飽きなさそうやけどな。う。うん。焼き芋焼き芋。しかもさめっちゃ簡単じゃないそうやな。めっちゃ楽やね。楽やな。片付けもな。そうやね。でさ、バーベキューって何かしらなんかわちゃわちゃするやん。そうやな。カレーも楽しく食べれるやん。でうん美味しいね。そうやな。美味しいもんな。美味しい。バーベキューは何でもできるからな。うんでも体温まるのはやっぱカレーやな。そうやな。冬はカレーがやうんこれは何だ。鍋もしたいけどね。な。鍋っちょ焦げるわ。これ暗くて見えない。あ、吊るすやつやったらどうやろうちょ。っと暗くて見えないから誰かライトそうやね寒なってきた。終わりやな。ライト。はい、片付けも終わって今からちょっと返しに行きます。で温泉行ってねゆっくり温まりたいと思います。足冷たいですねやっぱり。はい、とりあえず管理棟に行きます。そうか痛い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 帰ろうか。気持ちよかったな。わわお母